2021年の12月17日の7話目で終わろうと思ったんですけど、まあちょっとついでなので、まあ、手首だけ終わらせようということにしました。手首だけ終わらせるのにまず何をやるか、ちょっとこの親指のところがまだサイズが適当ではないのでどうしようかと思ったんですけど、この人差し指をまた移動してですね、こっちで作った方が早いなという感覚に至ったので、まずはサブツールで、まあこれちょっと今全然保存かけてないので保存しとこうかな。ファイルでセーブアズで、これが今日17日ですよね、前回が10日なんですよ。1週間何もやってないから忘れている場合があるんですよね。17日で保存、なんでそんなに保存かけないんですかって言ったら、クイックセーブで戻れるよなっていう程度 の仕事っていうか、作業しか してないんですよね。こういうルーズなやり方いけないですよ。一つの指が終わったら保存をするっていうような真面目な保存方法をしとかないと、保存シークエンスを追加しておかないと、やばいですよ時として。で、今第8話目になってるんですけど、まあこれをだからコピーで、ペーストですよ。で親指の方に持ってきたいっていう感じなので、まあこの指のサイズは大体同じになってるから、どうしようかな。これをまず小さくしたいので、この部分だけアンマスクというかマスクを切っておいて、サイズがあれだったな、まあこれをちょっと縮めるんですよね。ムーブのが楽だと思うんですけど、動かなくなったらちょっとやばい感覚に陥りますよね。あれ、リギングのバーが出なかった。で、縮めてですね。で、またエディットにして。下のも動いてしまったのか、立ち合う、今度ここのところを大きくしたいので、まあこの上の部分だけでもいいかな。これか、あれ、上の部分だけちょっと伸ばしたいというやつですね。こんなもんかな。でちょっとなローテートをかけてるだけなんで、これはあれですよ、だから昔のというかいつ頃からギズモが入ったのかちょっと覚えてないんですけど、私はその中の人ではないからちょっと覚えてないんですよ。ちょろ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 出ているんで、だいぶ前からあったかもしれないんですけど、
分かんないんですよね。そういう教室で習ってるわけじゃなくて、見よう見まねでインターネットにあるのと、まあ、Gブラシのセントラルっていうところがあって、それを見つつやってる程度だったから、なんていうんですか、それしか知らないんですよね。あと教則本か、教則本はまだそんなあったかなかったんですよね。まあだからちょっと親指だからちょっと太めにしてるっていうだけですけど、まあこれであれですよね、だいたい形状が追従できたかな。ただこっちはこれが使えるかなというので、この部分はいらんかな。ここが細いんですよ。でここが太いのはまだ使えるから、という部分ですよね。でこれでまああれですよ、またジオメトリーで、デルヒドンですよね。あ、ジオメトリー、モディファイトポロジーか。でこれでこれを使いたいから、この部分はまあして、これだけ欲しいんですよ。でモディファイトポロジーで出るヒドンですよね。でそれでまあこのその親指の指の部分ですよね。でこの部分がちょっとまだ位置が適当でなかった。でムーブでギズモにして、この辺りかな。まあこんな辺りでしょうね。まあこれで大体形状ができてればいいっていう感覚でやってるので、本当に申し訳ないんだけど、だからフィギュア その3D モデリングも同じなんですよ。指の作り方も確かにいろいろあるんですけど、まあ、だからこれもだいたい形状が単純だから分かりやすいんですよね。単純だから、まあ、左右対称がちょっとずれてるんじゃないのっていうのは、まあ、出力する問題とかもあるんですけど、だから CAD で作った方がいいですよ。そういう左右対称に関してそんなに厳しいのであれば、CAD のがもっとすごいですよ。CAD はもうすごい、なんていうんですか、精度高く左右対称作ってくれるんで、それのがあなたには向いてるんじゃないかなっていうようなことを G ブラシの人も言うてましたね。まあそういう左右対称がいるんです。G ブラシはどちらかというと有機的なものを得意としてるから、フィーリングとか、まあ、けどもフィーリングでできるっていう部分も最近はあると思うんですけど、だからこれを元に CAD で作ってくるらしいんですよ、私が聞いたのは。 CAD のオペレーターの方がこれを見て、それに合わせて作ってくるんですって言ってましたね。でここのところはちょっと困ったな。
それでムーブでちょっと見にくいんでちょっと隠しますけど、ズームで、こんなんなってんの、わこういうのあまりちょっとあれなんですけど、下のやつも動いてしまうので、こういうのはやっちゃいけないんですけど、CAD 的なイメージではやっちゃいけないんですよね。まあこんな感じかな。これ大体手になりましたよね。でこれをまた統合していくんですよ。でただ色が同じだと困るから、このところを、デフォーメーションじゃなくてポリグループでグループビジブルですよね。でこれもグループビジブルにしといて、まあちょっと色変えておいてですね。でここにとりあえず合体というか、まあサブツールを一つにするっていうだけの話なんですけど、これがどこだ、これここだから、これがあれですよね、さっきのところだから上に持って、これですよね。これをまあマージダウンですよ。マージダウン、マージダウンで OK ですよね。で大体これで1本。で今度はこれと一緒にするんですよね。これですよね。これをまあこれに合わせてマージダウンですよね。まあこんな感じになるわけですよ。で少しこの指がここに来てるから。これでマージダウンですよね。マージダウン。これ全部色が変わってると具合がいいということを言うてるだけなんですけど。で、いや今何やってるんですかって、マスクがかかってるとマージダウンした時におかしくなる場合があるから、忘れてる時がある時とかあるんで、それをマスク切ってあるか切ってないかが確認しつつやってるだけです。でまあこれはまあもう一個がまあ大丈夫だったから、マージダウンとマージダウンで、でマージダウンで、こんな感じになったんですよね。だから色はすげえカラフルなんですけど、でまあ これで、フィンガーというか今度ハンドですよね。まあちょっとリネームにして、リネームで、ハンド、ハンドになるんですか。外国的にはハンド。ハンドでいいんですかね。ハンドのベースでこれでまあこんな感じになりました。で他のが見えないから見えるような状態にしてちょっと位置を持って移動していこうかなというだけなんですけど、ちょっと何がどうなってるか分かんないですよね。で
これもだからこれツリーがもうわーってなってるんで、これがだからベースですよね。この辺り何になってるのかな。こういうのをどんどん出していくとあれですよ。あ、これ下半身の部分ですよね。すげえでかい手になっていますね。ここら辺で作ってたっていうことでしょうね。こんな辺で作ってたかな。だからちょっとえ19と22は同じですね。いや、今隠してたやつを出してるだけなんですけど、どこに何を置いてたかちょっと、ベースに使ってるやつの場合もあるんで、どれ。これも全部名前とか付け直した方がいいですよね。これもなんかボタンの押し方で見える見えないがなんかすごい、うわ、何でいきなりこんなになっちゃったんだ。で、全部出ちゃったな。で、手首があるから、この手首をじゃあ、なんか全部出ちゃってよ。これなんかツリーになってるんですかね。ちょっとそのあたりがちょっとあんまり記憶にないんですよね。やっと戻ってきましたという感じなんですけど。わからないんですよ、そういうツリーの状態とかが。まあだからこういうのちょっと邪魔くさいんで、消さにはいけない。消すっていうか見えないようにしとかないといけないんですよね。わっ、何これ、エクスポーズだった。いや、エクスポーズって微妙に面白いですよね。エクスポーズのこのエクスポーズはパフォーマンスだったかな。パフォーマンスの X ポーズ、やこういうことをしてるからどんどん時間が過ぎてるんですよね。X ポーズっていうのがあるんですよ。あ、X ポーズ今100になってるから、これをちょっと下げとくと、まあこんな、なんか星屑のようになるんですよね。まあ X ポーズってこんな感じなんですけど、で、まあ、X ポーズのその広がるスケールですよね。トランスフォームにあったこの X ポーズっていうのがあるから、ここでもできるんですけど、ここで戻すと、まあこんな感じですよね。で、ちょっとこの部分がちょっと隠しておきたいんですよ。どこに切って、で、それをちょっと隠そうと思ってるだけなんですけど、これもちょっと隠しておきたいんで、で、これでだいたい見える部分がこんな感じですよね。で、手首が今こんなところに来ちゃってるんですよ。で、これをまあ手首のベース、ハンドベースか、ハンドベースがあるから、これをまあコピーで、ペーストですよね。
それで元のやつはちょっと隠しといて、何するかちょっとこっちの手の部分に持ってきたいんですよ。でだからまたギズモのムーブが楽かなという感じなので、これで、持っていくんですけど、逆だったね。これで、基本的に私は女の子の可愛い、フィギュアモデラーなんですけど、もともとはガンダムのプラモとか趣味では作ってるんですよ。趣味で作って、プラモを組んで色塗って完成させてるっていう程度の話ですけど、だからプラモを作ってるっていうものでガンダムのプラモを作ってるっていうことじゃないんですけど、こういうのが嫌いなわけではないんですよ。まあ、こうなるとまた銃みたいなものがいるんですかね。で、まあ、手の形状はちょっとこんな感じで品を作ってるっていうんですか、これでも大体いいんかなという感じなんですけど、ちょっと見にくいので、見にくいというか、ちょっと銃をホルスターからちょっと抜こうかみたいなイメージになっちゃってるんですけど、現状が。でもこれが怖いですよね。ここで触ると、今ここにちょっとウェイトタイムのやつが出てるんですけど、ウェイトの青い水色の、サークル状のやつがくるくる回ってるんですけど、なんでこんな時間かかってるんだよって言ったら、アンドヒストリーが全部入ってるから、時間食ってるんですよね。まあこんな感じかな。あれですよね、こんな感じでよく映像に出てるんですけど、ちょっとあんまりまだそのポーズをつけてないから、ちょっとかっこよくないんですけど、こんなもんかな。開き気味のがいいのかな。こんな形状というか、このポージングを今つけるのもなんか微妙なんですけど、手のサイズもあれですよね、好みだと思うんですけど、だからこれ手のサイズでかくすればもうちょっとあれですよね、悪役キャラっていう感じじゃないですかね。まあヒーローものだとこういうサイズですよね、おそらくね。でかすぎたな、でかすぎたかなっていう、まあこういう片方の手がでかいっていうのありますよね。それでかすぎたからちょっとやっぱり小さくしとく。
手首っていうのはすごいシビアなんですよ。1というのが、まあとりあえずちょっとなんかあんまりかっこよくないな、小さかったかな、小さかったかなというか、なんかこんな感じかな。ちょっとポーズに関してはいろいろ悩ましいんですけど、まあ、とりあえずはある程度のところになったよっていうことにしたいですね。でこれで一応片方ができたので、またコピーでペーストですね。でデフォーメーションのミラー X で移動ですよ。それでだいたいこんな感じですよね。ちょっとあまりかっこよくないっていうか、オラウータンというかみたいな、ポーズになっちゃったんで、そのあたりはちょっと足首のあたりをとかだから変えていかなきゃいけないんですけど、まあこんな感じで、もうちょっとあれですよね、ここ足の位置をもうちょっと後ろに持ってた方がそれっぽくなるのかな。まあ今こんな感じですよ。こんな感じというか、形状的にはまあ大体これで手首まで作ったんで、全部パーツは揃ったかな。大体まだ股関節の玉みたいな部分がいると思うんですけど、まあそのあたりは、まあおいおい作っていくとして、これ以上どうするかって言ったら細かい部分を作っていくだけっていうことになるんですけど、手のサイズっていうのはなんか微妙なんですよね。微妙というか、まあ、ここら辺をもうちょっと大きくしたいかな。まああとはそのだらしのないというか、なんていうんですか、とりあえず手の形にして、なんていうんですか、この状態にしてるだけなんで、本当はこういう感じとか、ちょっと作るとまあそれっぽくなるんですけど、だからここまで来たら、今何分、28分か、第8話がこれで終了なんですけど、まあちょっと手にちょっとだけまた色気というか、まあちょっと色気みたいな部分ですよね、をちょっとつけようかなというのは第9話目か今日の、に入ろうかなと思って。